どうも、ヒンヒンです。Apex Legends、実況していきましょう。今回の動画はね、P2020 強くねっていう動画なので、かなり短くなってしまっているんですけど、楽しんでいっていただけたらいいなと思います。楽しいのかどうかはちょっとわかんないけど。でね、P2020 強いなっていう感じた理由が、今回ね、強化が入ったんですよね。確か3ダメージぐらい増加したダメージが。だから、そのハンマーポイントのダメージは変わってないんですけど、シールド割る速度が速くなったおかげで、結構ね、2020単体で結構いけるようになってる気がする。だからそのシールド割った瞬間本当にすごいよね、これ火力が。もうこれ逃げらんないよな。でもこれさ、必勝に入るって54ダメージぐらい入るんだよね。ちょっとおかしいんじゃないかなってぐらい強いね。でね、ここでちょっと可愛いクリプトがいるんですけど、ちょっとね、スマホいじってたら殺されるっていうクリプトなんですけど、これなぁ、かわいそすぎるよなぁ。ちょっとね、自分の状況があまり見えていなかったようなんですけど、難しいよな。多分右で戦ってたのかな。で、ここもね、修理しに行くパスがいるんですけど、なんかもう 0.1 秒ぐらいでさ、今殺さなかった生身のパスファインダー。これ強っ。ちょっと今すげえ神々だったな。生身のパスファインダー 0.1 秒ぐらいで殺した気がするんだよな。えげつない。まあ、これは俺のエイムの問題ね。うん。ということで、そろそろね、動画も終わると。早いね。次回もお楽しみに。じゃ、またねー。